天気予報です九州南部と奄美は台風10号の影響で大雨や暴風に警戒が必要です九州北部も次第に雨や風が強まるでしょう中国四国から関東北日本もあちらこちらで急な雨となり太平洋側を中心に激しく降るところがありそうです週間予報です明日は九州で金曜日は西日本の各地で大荒れとなりそうです 西日本では土曜日、日曜日も台風の影響が残るおそれがあります。天気予報でした。